動画をご視聴いただきありがとうございます。高瀬俊介です。今回のテーマは、今あの人の気持ちが向いている方向はというテーマで、あなたが今気になっているお相手の方、そのお相手の方のお気持ちがね、今何に向いているのか、まあ、あなたに向いているのか、それともね、何か違うものに、気持ちを向けていらっしゃるのかっていうのをですね、今回見ていきたいと思います。はい、今回も3択リーディングということでね、カードを3種類ご用意させていただきました。一応ですね、カードとしては左から ABC としておりますが、カードの絵柄であったり、上の招き猫のですね、座布団の色であったり、何か気になるものをお選びいただければと思います。はい、カードの絵柄といたしましては、今回はクリスタルの絵になっておりまして、左からロードナイト、真ん中はブルーレースアゲート、そして右側はオレンジサファイアになっております。気になったものをお選びいただければと思います。はい、それではカードをお選びいただく時間10秒ほど取りたいと思いますので、直感でカードをお選びいただければと思います。それではどうぞ。はい、カードをお選びいただけましたでしょうか。それでは各動画のタイムテーブルについては、この動画の下の概要欄に詳細を記しておりますので、そちらをご確認いただけますと幸いです。それでは本日もよろしくお願いいたします。はい、それではですね、まずはじめにこちらのロードナイト、もしくはピンクの猫をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。では早速カードのオープンからしていきます。はい、今回はあの人の気持ちが今向いている方向はということでね、お相手の方は今ね、何について、まあ、一番考えていらっしゃるのか、どのね、方向に向けて気持ちを向けていらっしゃるのかっていうのを見ていきます。まあ、それがね、あなたなのか、それ以外なのかっていうのもね、お伝えしていこうと思いますが、今回出たカードはこちらになっております。はい、でカードといたしましては、こちらがね、お相手の方の今の状況を表すカード、そしてこちらがですね、お相手の方が今気持ちをですね、向けているのは、まあ、何なのかということですね。そして下の4枚のカードは、お相手の方が描く未来像ですね。まあ、どんな自分になっていたいのか、どんなね、関係を築いていきたいのか、どんな周りとね、こう関係を築いていきたいのかっていうことを表すカードになっております。はい、ではですね、早速出たカードを見させていただいているんですが、そうですね、お相手の方のね、今お気持ちの、まあ何でしょうね、まあ矛先というかね、方向性を見ているわけなんですが、まずはじめにですね、今回出た結果をね、見させていただいたところといたしましては、今ね、お相手の方が一番にね、考えていらっしゃる、まあその方向性ですね、気持ちが向いている方向というのが、自分に向いているんじゃないかなと思います。というのも、今ね、まあ今回出た結果を見ると、なかなかこう自分に対する気持ちを向けられていなかったせいなのか、周りの人との関係っていうのがあまりうまくいっていないっていうのがね、出ているんですね。お相手の方はもっとうまくいかせたいというふうに思っていらっしゃるんですが、どこかこう自分に目を向けるっていうことを、何でしょうね、こう性格的なのか、その後回しにする なのでこう、何でしょうね、誰かのためにっていうことをやりすぎて、自分がすごい無理をしてしまっていたり、それで余裕がなくなってしまっているっていうことが結構多い方だったのかなと。なのでそれによって余裕がなくなり、結果としてね、誰かのためにって思って良好な関係を築こうとしていたのが、こう失敗してしまっていたりね、こうかえってぶつかってしまって、まあ本末転倒なね、ことになってしまっていたんじゃないかなっていうことに、まあ気づかれて、今は、まあ今というかこれからもですけれども、自分に対して気持ちをね、向けていこうとね、いうふうに思っていらっしゃるっていうカードが出ております。まあ、このあたりね、それぞれのカードを見ながらお伝えしていくんですが、まずね、お相手の状況から見ていきましょう。今回出たカードはこちらの3枚です。はい、一つは女帝というカード、もう一つはね、こちらは死神のカードですね。
で、ワンドの7、これ逆位置で出ておりますが、うん、まさにね、今最初にお伝えしたような状況なのかなとは思いますね。うん、まあ、それぞれ見ていきますが、こちらのカードからお伝えしていこうと思います。うん、こちらのカードはですね、女帝というカードになるんですが、この女帝というカードは愛にあふれるっていうね、意味のカードになっています。まあ、愛にあふれる関係というところまで広げていいと思うんですけれども、例えばね、これはまあ自分と、まあ、あなたに限らずね、まあ、例えばお相手の方からすると、お相手の方とあなたっていうね、まあ、こう双方がいたり、まあ、あとはそれ以外にね、例えばお友達という関係ですね。自分と友達、自分と仕事か、お仕事の同僚とかね、自分と家族とかね、何かこう自分と他者がいた時に双方向で気持ちを与え合えるような関係、まあ、思いやりを向けたりね、優しさを持って接することができる、お互いにね、これがいわゆる愛にあふれた関係ですね。それをお相手の方は、まあ、望んでいらっしゃるわけなんですね。本来、まあ、目指そうと思っていらっしゃったと、ね、だから誰かのためにとかね、誰かにとってこう心地よい関係を築こうというふうにね、思っていらっしゃったわけなんですね。うん、だからそれがあなたに対しても向けていらっしゃったんだと思います。最初にね、あなたと出会った時とか、あなたと関係をスタートさせた時には、うん、ただですね、次のこちらのカードを見ていくんですが、このカードね、死神というカードになっています。これは、うーん、まあ、いわば潮時をね、表すカードでもあるんですけれども、何かね、こう限界を感じて、うん、あ、もうそろそろ終わらせなければいけないなとかね、断ち切らなければいけないなっていうことを考えている、まあ、そういった心境を表すカードなんですが、本来は例えばね、先ほどもお伝えした、あなたと愛にあふれる、お互いに思いやって優しさ、まあ、あと愛をね、与え合うということですね。恋愛だったら、うん、まあ、そのそれ以外の仕事の人間関係とかもそうですね。純粋なその恋愛感情ではないですけれども、お互いに愛する、まあ、何でしょうね、こう愛を持って接するっていうことで良好な関係がね、築かれていくと思うんですが、それをしようと思っていたんだけれども、あ、ちょっとね、難しいなというかね、本来そういう関係を目指したけれども、ちょっとこう限界かなと、うん、自分の思った通りにはならなくて限界を感じていらっしゃったり、もう関係をね、もしかしたらちょっと終わらせなければいけないと、うん、いうふうにね、思っていらっしゃるわけなんですね。うん、だからこれがあなたに対しても、あなたに対してだけでなくてね、周りの人との人間関係においてもそう思っていらっしゃる部分があるのかなと思います。うん、でなおかつ、まあ、その理由についてはね、後ほどお伝えしていくんですけども、まあ、ちょっと限界を感じていらっしゃるということと、ワンドの7、これね、逆位置になっていますけれども、このカードは本来ね、正位置こんな絵になっていますね。一人でちょっと高いところでたくさんの敵と戦っているわけなんですが、一見不利にね、見えるかもしれないですが、高い位置から戦っているので、実はこの人の方が有利なんですね。で、このカードの意味としても、大事なものを守るために戦うということで、たとえ一人になってもね、大事なものを守るためにこう戦っていらっしゃるわけなんですね。まあ、自分が有利なところにいるから、まあ、ちょっと強気になって戦っているわけなんですが、これ逆位置になると自分の方が低いところにいる、かつ人数もね、敵の方が多いということで、すごい劣勢をね、表すわけなんですね。そしてその劣勢を目の前に、すごい弱気になっているとか、ね、どうしたらいいのかがわからないっていうことで迷っている、戸惑っているっていうことを表すカードになります。うん。なので、その本来は愛する関係、愛し合う関係ですね、を築いていきたかったけれども、自分がちょっと思い通りになれなかったせいでね、うん、まあそれは自分にこうね、目を向けて、いなさすぎたことが原因だと思うんですけれども、それによってその作り出してしまった状況というのが、すごいこう自分にとっても劣勢になってしまったと、自分の思っていたものとはもう本当こう真逆のね、関係になってしまって、あ、もうこのままだったらもう限界かなと、まあ、終わらせなければいけないのかなっていうことをちょっとこう諦めかけているということですね。うん、そういった状況なのかなと。だからこれがもしかしたらあなたにも当てはまっているかもしれないし、あなた以外のその例えばお仕事の人間関係とか、ご友人の関係とか、ご家族との関係とかね、いろんなところに当てはまっているんじゃないかなと思います。はい。で、そこからですね、まあ、お相手の方、今ね、何を考えているのかと、方向ですね、自分の、まあ、お相手の方のお気持ちがね、何に向いているのかっていうと、最初にお伝えした通り、自分に向けようと思っていらっしゃるわけですね。まずは自分に向けようと。ね。それは、
ね、思う通りに、関係を築けなかった原因が自分に目を向けていなかったっていうことが原因だったと、ね、それにこう気づかれたので今は自分をどう、まあ、自分のこう考え方をどう見直していくかとかね、うん、自分の在り方とかね、自分のこのもっとねこう目を向けるべきところに意識していこうとか、そういうことを考えていらっしゃるわけなんですね。まあ、こちらのカード見ていきますけれども、それぞれねお伝えしていくと、まずこちらのカードからお伝えしていきます。このカードね、イソシギというね、のスピリットのカードになっているんですが、ね、Be playful、まあ、これはね、遊び心を持ちましょうというカードになります。うん、だからお相手の方としては、うん、すごくね真面目な方でもあるのかなと、うん、まあ真面目なところがね、いい部分でもあるし、真面目すぎるところだからちょっと何でしょうね、ふざけて、まあ、ちょっとこう気楽に考えればいいのに、それも真面目に考えすぎてしまっているせいで、何でしょうね、こう遊び心を持ってね、もっといろんなことに取り組んでいけば、お相手の方の何でしょうね、こう精神状態もこう安定したりね、まあ、ちょっとくらいのミスがあっても、あ、いやいや、どんまいどんまいとね、こう、まあ、乗り越えていけるんですけれども、すごいこう、まあ、真面目になってしまうと、こう視野も狭くなって、ね、ちょっとミスとかね、例えば自分のペースで進まなくなってしまうと、こうイライラしてしまったりね、うん、何かこうその思い通りにいかなくなったことが誰かのせいにしてしまうとか、自分はこんだけ一生懸命やっているのになんで思い通りにならないんだみたいなね、ちょっとそこに遊び心というか気持ちの余裕を入れていればね、あ、これがあったからまあ仕方がないかとね、まあちょっとこう、まあミスを受け入れるっていうわけではないですけれども、もっとねこう柔軟に、じゃあこうすればいいよねみたいなね、こう臨機応変に対応できるんだけれども、それができなかった、それはずっとねこうすごい真面目に考えすぎてしまっているからなんですね。だからあなたとの関係もいついつまでこうなってこうなってこうなってみたいなね、極端な話を言うとですよ、うん、そういったこうペースをかなりこう決めててね、それが達成しなかった、自分はこういうふうなことをやってこんな答えがあなたから返ってくるだろうっていうふうに思っていた時に、それと違う答えが返ってきた、なんでだっていうね、だからそこに、まあ、遊び心というかこの気持ちの余裕があれば、あ、ここがじゃあダメだったのかなっていうのが分かるんですが、分かるというかこう目を向けられるんですけれども、それができないぐらいこうガッとね集中してしまって、集中というかね、うん、視野が狭くなっていた。だからもう少しね、まあ、まあもっとねこう難しく考えるんじゃなくて、もっとこう楽しむ気持ちをね、いろんな物事に向けていこうと、ね、結果を出すことばかりに気を取られてしまっていたというふうにね、お相手の方は気づかれたので、だから恋愛に対しても遊びに対しても仕事に対しても、もっと遊び心をね、うん、もっとこう楽しむ、純粋に楽しむっていう心をもう一度思い出そうということで、自分に今目を向けていらっしゃるわけですね。うん、で次のこちらですね、はい、このカードになっているんですが、こちらはですねスロートチャクラ、まあスロートっていうのは喉ですね、喉のチャクラになるんですけれども、まあ、喉というと、まあ、こう音を発する場所ですね、であったり、まあ、コミュニケーションをする場所になっているので、もっとねこう自分が素直にこうね、まあ、言葉をね表現するっていうのもそうですし、まあ、音を出すっていうのはね、その笑う時にもね音は出ますよね。だからもっと感情を豊かにね表現できるようにね、まあ、これもやっぱり遊び心じゃないですけども、気持ちの余裕があればね、こうね素直な気持ちがこうこう自然とねこう出せるっていう風にね、それと同じようにですね、もう少し自分の気持ち、自分に目を向けて、自分をこう癒すこととかね、自分をなんとかこうケアするということに、まあ、意識を向けようと、セルフケアですねに意識を向けた方が、本来ね自分がこう結果を出したかったこと、まあ、恋愛においてもそうだと思いますし、仕事においてもそうだと思うんですが、それでもまあ結果をね、自分の実力を発揮できて結果を出しやすくなるということで、まずは遊び心を、まあ、何でしょうね、思い出そうとかね、こう、取り戻そうというふうにね、楽しむ気持ちをね思い出そうとされているということですね。はい、で次のこちらですね、うん、レトックス・ユア・フレンドシップスっていうねカードになっているんですが、まあ、交友関係をデトックスするということですね。デトックスというのは、まあまあ、不健全なものとかね、不必要なものとか、
ね、そういったものを排除して、まあ、綺麗なものだけを残してクリーンにしていくというね、カード、意味なんですけれども、デトックスという言葉自体がね、まあ厳密には違う意味もあると思うんですけれども、まあ、このカードで伝えてくれているのはそういった意味で、何かね、こう自分に、まあ、悪影響というかね、自分の感情をこう乱してしまっている人間関係を、まあ、ちょっとねこう一つ一つ見つめ直してみて、この人との関わりでちょっと自分は感情を乱していたなとかね、何かこう悪い影響を受けていたなっていう人との、まあ、関係をデトックス、これは完全に断ち切るっていうわけじゃなくて、まずはその人との人間関係から一度離れてね、離れて自分にですね、何でしょうね、こう離れて自分に悪影響をもたらしているその悪影響をまずはこう自分にこう届かないようにするみたいなね、そういうふうに考えていらっしゃるということですね。だからもしですよ、仮の話ですけども、あなたとすごくこう喧嘩していて気まずい関係とかね、すごいこう雰囲気がちょっと悪かったとするならば、一度あなたとの関係をね、まあ、こう離れるということですね。その続いているとずっとこう嫌な感情が自分の中にこう流れ込んできてね、流入してきて、どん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 あなたの嫌な部分とかをこう見てしまうようになるから、一度離れるということですね。これは仮にの話ですけどね、あなたとそういった今雰囲気になっていたらということなんですけれども、そういった形でちょっと自分に悪影響をもたらす不健全なものが、もたらされるような人間関係からちょっと離れようというふうに考えていらっしゃるというカードになります。はい。で、こちらですね、こちらのカードは、Love Who You Are というねカードになっていますけれども、これは自分を愛するというカードになっています。だからもっと自分のことを愛そうと、まあ、自分をもっと肯定しようというふうにね思っていらっしゃるわけですね。今までその思ったような人間関係がちょっとこう気づけないときに、自分がダメだ、自分がここがダメだからうまくいかないんだ、結果が出ないんだっていうふうにね、すごい自分を責めてきていらっしゃって、どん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 自分のことが嫌いになっていらっしゃったわけなんですね。そうじゃなくて、もっとこう自分を愛していこうと、自分を、まあ、こう正当化するというわけじゃなくて肯定するということですね。だそうすることでようやくその他人に対しても愛を向けられるんじゃないかと、ね、自分のことが好きじゃない人が人のことを好きになれるのかっていうことを気づかれたわけですね。だからもっと自分を愛していこうと、ね、遊び心を持って自分を愛していこうと、ね、気持ちに余裕を持っていろんな物事をもっとこう気楽にね考えていこうというふうに思っていらっしゃるというカードになります。はい。まあ、そこをね考えていらっしゃるっていうのがね、今回結果としては出ているのかなということですね。はい。では、そこからね、お相手の方が描くその未来像ですね、どういうふうになっていきたいのか、まあ、自分自身がどうなりたいのかとかね、あとは周りの人とはどういう関係を築いていきたいのかっていうことをですね見ていこうと思うんですが、まあ、これもねやっぱりその本来目指していた、まあ、愛にあふれる関係ですね、愛し合うような関係を築いていきたいっていうふうに思っていらっしゃる。何かこう孤立してね、自分だけがそれでいいみたいなね、自分だけが満たされていればいいみたいなね、そういうことは思ってはいらっしゃらないのかなと思います。あとはね、こう、まあ、デトックスっていうのがありましたけども、こうどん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 ね関係を断ち切っていって、ね、もう自分のことだけを認めてくれる人だけとつながるとかね、そういうことではなくて、ね、今ある関係の人たちとはみんなとね、こう、まあ、良好な関係をね、それぞれの分野で、まあ、お仕事も恋愛もね、趣味とかもね、いろんな分野で良好な関係を築いていきたいというふうに思っていらっしゃるというカードが出ています。まずね、こちらのカードからお伝えしていくと、このカード Love from your parent っていうね、カードになっていますけれども、親からの愛ですね、親からの愛っていう意味のカードになっているんですが、要するに、まあ、親がね、子供を愛している時と同じような感情ですね。まずはその子供の気持ちをこう理解したり、子供をこう見守るということですね。だから自分自身もまずはね、自分のことを愛して、その気持ちを余裕を持てたら、ちゃんとその今度はね、その気持ちを他者に向けてね、その人が何を考えているんだろうとかね、その人の言うことをちゃんとこうまずは一回受け止めてね、今まではその自分の意見を聞き入れてくれない
っていう人には、あ、もうじゃあこの人はもう自分のペースに合わないからみたいな形でこう排除していたのかもしれないですけども、そうじゃなくて、あ、この人はこういう考えがあるからこんなことを言ってきてくれているんだ、こんなことをしてきてくれているんだっていうね、まあ、そういったちょっと一旦その相手を見守るという視点でね、向き合っていこうと、まあ、そういうふうにしていこうというふうに、まあ、言えば広い心を持ってね、もっと他人に接していこうというふうに思っていらっしゃるというカードになります。で、次ですね、このカードになるんですが、このカードは、まあ、ストラテジー、まあ、これ戦略とかね、という意味を表すカードになるんですが、まあ、もう一度ね、それぞれの人との関係を一からね、こう、ちゃんとこう立て直していこうというかね、まあ、再構築していこうというふうに思っていらっしゃる。その、まあ、それぞれの道筋ですね。例えば、あなたとの関係であったら、あなたとの関係をもう一度、こう、スタートからね、こういうふうにして、こういうふうに、まあ、こうね、今度はこう自分のペースだけ、まあ、自分の軸だけで考えるんじゃなくて、あなたのね、こう、意見とかも踏まえながら、まあ、またね、こう、再構築していこうというふうにね、思っていらっしゃるというカードになります。で、次はですね、こちらのカードを見ていきますが、このカードですね、こちらのカードはワイルドウーマンというねカードになっていますけれども、まあ野生の女っていうカードなんですが、まあ、必ずしもお相手の方がね女性というわけではなくて、まあその象徴としてね、この野生の女っていうのが描かれているわけなんですが、こちらのカードがですね持っている意味としては、まあ、もっとねこうありのままの自分を表現するとかね、自分らしく生きるということですね。何かこう今までは、まあ、自己犠牲というような形でね、誰かのためにというか、誰かがこう満足すれば自分のこの何でしょうね、自分はもうどうでもいいみたいな、それぐらいの自己犠牲の気持ちで、こう向き合っていたせいで、それがねすごいお相手の方自身に負担になっていたんだと思います。じゃなくて、まあこう目を向けるところを自分に変えていくっていうのがね、これは自己満足とかそういうものではなくてね、自己中心的に考えるっていうわけではなくて、もっと自分をいたわっていこうというふうに考えているということでね。で、それでかつ、まあ、もっとねこう他人の例えば目を気にして自分の意見をあまり言わなかったとかね、自分らしく生きるっていうことをこうね、後回しにしていたっていうことがあったので、今後はねもっとこう自分らしく生きていこうとかね、ありのままの自分で、人と向き合っていこうというふうにね考えていらっしゃるというカードになります。はい。で、最後こちらのカードですね、コミュニティというカードになるんですが、これはまあいわばですね、まあそのそれぞれのね、まあコミュニティ、まあ恋愛のコミュニティでいうと、例えばあなたとねお相手の方がね、恋愛関係になったその2人がまあいわばコミュニティですね。それも一つのコミュニティです。で、例えばお仕事だったら職場っていうのが一つのコミュニティですね。で、趣味があったら趣味というのが趣味仲間っていうのがそのコミュニティですね。家族だったら家族がコミュニティだから、それぞれのコミュニティにおいて幸せな関係を築いていきたいというふうにね思っていらっしゃるというカードになります。虹というのが幸せを表す象徴なのでね、みんなでこの幸せを体感できるようなね、そういった関係を築いていきたいっていうふうに思っていらっしゃるので、だからまあ自分に賛同する人だけとかね、自分のことをこうなんでしょうね、こう認めてくれる人だけと関係を続けていくっていうわけじゃなくて、今ねある人間関係をすべてね、まあこう良好に、まあ良い方向にね進めていきたいっていうふうにはね、今後はこう考えていらっしゃるんじゃないかなというふうに思います。はい。ということで、こちらですね、ロードナイトのカード、もしくはねピンクの猫をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画がですね少しでもお役に立てれば幸いです。まあ、今回はですね全体に向けたリーディングとなっておりましたが、もしね何かこう特定の方とのお悩みであったりね、あとはなかなか人には相談できないこととかもあると思います。そういった方に向けてですね、現在個人鑑定を行っておりますので、もしね興味がある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい。それでは今回ですね最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい。それではですね、次にこちらですね、ブルーレースアゲート、もしくはね、青の猫をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。では早速カードをオープンしていきます。はい。
今回はあの人の気持ちが向いている方向はということでね、お相手の方は今何を考えていらっしゃるのか、まあ、どこに対してね気持ちを向けていらっしゃるのかっていうのを見ていきます。まあ、それがねあなたなのか、それとも何かこう別のものなのかっていうこともね合わせてお伝えしていこうと思います。はい、こちらのカードが出ました。今回ですね、カードといたしましては、こちらがお相手の方の状況を表すカード、そしてこちらですね、お相手の方が今何に向けてね気持ちをこう、まあ、矛先を向けていらっしゃるのかということですね、何に対して集中していこうと思っていらっしゃるのか、そして下の4枚のカードはお相手の方が今後ね、まあ、どういうふうになっていきたいと思っているのか、お相手の方が描く未来像を表すカードになっています。まあ、自分自身であったり周りの人との関わりをどうしていこうと思っていらっしゃるのかということですね。はい、で、早速ですね、今回出た結果をね見させていただいているんですが、まずですね、お相手の方が今ねこう気持ちを向けていらっしゃる方向が、まあ、何方向の先にね何があるのかっていうと、まあ、関わりがある人にですね、気持ちを向けていらっしゃるんじゃないかなと思います。だからあなたがねそのお相手の方と何かしらの関係があれば、それこそ恋愛関係があればね、あなたに対して気持ちを向けていらっしゃるっていうことですし、まあその恋愛関係がなかったとしてもね、例えばその、今現時点でもこの友達以上恋人未満のね、そういった関係であっても、何かしら関係を持っているのであれば、あなたに対してもしっかりと気持ちを向けているっていうのがね、今回の結果としては出ているところがあります。はい、まあ、このあたりね、まあ、もう少しこう細かくね、お伝えしていくためにそれぞれのねカードを見ていこうと思います。まずお相手の方の状況から見ていきましょう。今回出たカードはこの3枚です。ワンドの6ですね、ワンドのキング、そしてワンドの3の逆位置ですね。全部ワンドのカードですね。まあ、ワンドの3だけ逆位置ですが、そうですね、まず出たカードを見るにですね、お相手の方ね、何かこうやりたいこと、成し遂げたいこと、叶えたいものみたいなね、そういうなんでしょうね、こうイメージはあるんだと思います。ですがそのイメージを叶えるためにはそのイメージだけではいけないわけですね。例えば夢をね、持つことは大切ですけれども、夢を持っているだけでは夢は叶わないですよね。それに向けて行動を起こさなければね、それは叶わないという通り、お相手の方ね、そのイメージ、その夢みたいなものはあるわけなんですね。でもまだ行動ができていないっていうのがあるわけなんですね。夢に向かって行動ができていないっていう状況がまず見て取れまして、まあ、それぞれのカード見ていくんですけども、まずこちらですね、ワンドの6、これ正位置で出ていますけれども、このカードがですね表す意味っていうのがですね、勝利をつかむとかね、まあ、勝利とか、まあ、成功をつかみたいとこういうですねカードになっていて、まあそのあらゆる物事において、まあ、成功とかね、まあその勝利をつかみたいというふうに思っていらっしゃるわけですね。だから例えば恋愛においても勝利をつかみたい、成功をつかみたいというならば、恋愛をうまく進めていきたい、まあお仕事についてもそうですね。まああとは周りの人間関係においてもそうです。いろんな物事に勝利や成功をつかみたいというふうに思っていらっしゃる。そしてもう一つのこのね、ワンドのキングというカード、これは理想の実現というカードになっていて、まあそのねお相手の方、先ほどイメージはあるっていうふうにお伝えしましたね。それを実現していきたいっていうふうに思っていらっしゃるわけですね。まあその実現するということがまさにねこの勝利をつかむっていうことだと思うんですけれども、まあそういった何かこう成し遂げたいもの、こういうふうになりたいなっていうね、まあそういう気持ちではいらっしゃるわけなんですけれども、最後のねこのカード、ワンドの3、これ逆位置で出ているんですが、このカードが逆位置になった時の意味というのが、もともとこのカードは実行に移すということで、それこそ行動を起こすとかね、前に進むっていう意味のカードになります。ですがこれ逆位置になると、踏ん切りがつかないとかね、後ろ髪が引かれる思いがあって、なかなか前に進めない、行動を起こせない。
ていうことを表すカードになっているんですね。すなわちこちらの2つではやりたいこと、成し遂げたいことがあるんだけれども実際には行動が起こせていない。でその行動が起こせていない原因っていうのはお相手の方の外側のものと内側のものが原因である可能性があります。でお相手の方の外の状況とね、内側の状況が原因であるっていうふうにお伝えしたんですが、まず外の状況っていうのがどういったものなのかっていうと、それ両方あるわけじゃなくてね、まあ、両方の場合もあるでしょうし、どちらかの場合、外の状況と内側の状況ね、どちらかの場合があると思うんですが、まず外側の状況っていうのがどういったものなのかっていうと、例えばね、誰かにねこう妨害を受けているとかね、うん、まああとはその自分のやりたいことよりも先にね対処しなければいけない問題やトラブルが発生しているとかね、まあ、それによって時間が奪われていたりエネルギーや体力が奪われている、まあこれがねお相手の方の外側の状況が影響して本来やりたいことの、まあ、行動を起こせないっていうことですね。で内側の状況っていうのは何なのかっていうと、まあお相手の方の精神状態ですね。例えば何かこう自信がつかないとか勇気がね持てないせいで行動が起こせない、これはお相手の方の内側の状況が原因で行動が起こせないということになります。まあ、この両方を抱えていらっしゃる場合もあるでしょうし、どちらか一方を抱えている場合もあるでしょうけど、いずれにせよまだねその夢を叶えるため、ね、成し遂げたいことを実現させるための行動が起こせないでいる、うん、なんか行動を起こそうと思ってもやっぱりいけるのかなみたいなね、ちょっとこう踏みとどまってしまうっていうような状況なのかなということですね。うん、で後ほどお伝えしていくんですが、最初にねお相手の方が向けている気持ちの方向っていうのが周りの人、まあ、いわゆる関わりのある人っていうふうにお伝えしました。なのでお相手の方の個人的な目標ではなくてね、あくまでも関わりのある人との共通の例えば理想を実現していきたいとか勝利をつかんでいきたい、それこそ恋愛だったら恋人との関係を成功させていきたいとかですね、そういったことを考えていらっしゃるわけですね。でもそれに向けての行動が起こせないっていう状態ですね。はい、でそのお相手の方のね気持ちが向いている方向が何なのかっていうことでこちらでね具体的にお伝えしていくんですが、うん、まあそれがね、まあ、自分自身とかね、例えばお仕事とか何かこう特定の物事というよりかは自分にとってこう自分の今関わりのある人にですね、気持ちを向けていらっしゃるのかなと。だからもしあなたがお相手の方と関わりが少しでもあるならば、あなたに対しても気持ちを向けてくれています。うん、まあ、それぞれの、ね、カードを見ていくんですが、まずこちらから、はい、このカードはスパイダー、まあ、これ雲ですねのスピリットのカードが出ているんですが、まあ、この雲というのはですね、まあ、こう雲いますけれども雲の糸ですね、うん、に注目を当てるべきポイントがあってですね、このカード自体は夢を実現してくださいっていうカードになっているんですね。うん、で、まあ、その夢を実現したいというのはこの状況のところでも出ていましたね。だからお相手の方もその夢を実現していきたいっていうふうに思っていらっしゃるわけで、この蜘蛛の、ね、張っている糸っていうのが、まあ、夢を紡ぐっていう意味のカードになっていて、一本一本ねこう糸を張っていくっていうことは夢に向かって一歩ずつこう進んでいくっていうことを表すカードになっているんですね。だから本当に夢の実現に向けてね少しずつでも前に進んでいきたいっていうふうに思っていらっしゃるわけなんですね。で、まあ、その夢というのが、まあ、その関わりのある人との関係をもっともっと良くしていくっていうことがお相手の方の夢なんですね。例えば愛だったら恋愛だったら愛を深めていくとか、ね、そういったことをしていきたいっていうふうに思っていらっしゃって、で次ですね、うん、こちらのカードを見ていくんですが、このカードは献身的な努力という意味のカードになっています。すなわち自分の、まあ、夢っていうのがありましたけれども、理想とする関わりのある人との理想とする関係を築いていくために、まあ、その地道な努力でもこう積み重ねていこうというふうにね今考えていらっしゃるわけですね。だからあなたとの関係においてももっともっとねこう発展させるために、たとえねこう地道なものだったり一見ね遠回りになるようなものかもしれないけれども、そういったものでもちゃんとこうね、努力していきたいというかね、その努力を積み重ねていきたいというふうにね思っていらっしゃるわけですね。うん、だからお相手の方としてはあなたとの関係をもっともっと良くしていきたいっていうふうに考えていらっしゃるわけですね。うん、
で関係を発展させていくためにはその熱意だけではね、難しいんじゃないかっていうふうに、いわば現実的に考えていらっしゃる部分もあってですね、こちらのカードはセービング、これ貯蓄というカードになっています。いわば貯蓄というと、お金っていうのがねかなりこうイメージしやすいと思います。お金をこう貯めていく、コツコツとね貯金していく、これも貯蓄ですね。なのでそこはイメージしやすいと思うんですけれども、いわばその貯蓄をするっていうことは何かに向けての準備をしているっていうことなんですね。何か大きなね物事を達成するためにコツコツと貯蓄しているのと同じように、あなたとのね関係をもっと発展させていくためには準備も必要なんだというふうに考えていらっしゃって、今そのね献身的な努力っていうのはこの準備に向けてその努力をしていらっしゃるのかなというふうなことですね。だから例えばあなたに対してこう気持ちを伝えるとかね、あなたとの関係をね大きく前に進めていくためには、例えば周りの環境をね整えたりですね、あなたとの関係だけに集中できるような状況を作り出したり、それこそお金が必要だと思ってお金を貯めていらっしゃるのかもしれないですね。だからその行動ができない理由にしても、もしかしたらお金で行動をちょっとストップさせられていらっしゃるのかもしれないですね。今まだそのお金が、お金だけに限らないですけどね、お金が足りないとあなたとの関係を進めるにあたってもいつかこう限界が来てしまうんじゃないかっていうことで、コツコツとお金を貯めてあなたとの関係を発展させるために、準備を進めていらっしゃるっていうことですね。もしくはお金を貯めることで気持ちの余裕ができあなたにも行動ができる、先ほどの内側の状況のね、問題を解決することができるから、まずは貯蓄をしていこうというふうにね思っていらっしゃるのかもしれないですね。で最後こちらのカードを見ていきますが、このカードですね、フォーカスオンラブ、愛に集中する、恋愛に集中したいっていうことを表すカードで、特にね関わりのある人、に気持ちを向けていらっしゃるっていうのがありましたが、特に一番ね、気持ちを向けたいというふうに思っているのは愛する人ですね。愛する人に気持ちを今一番向けていらっしゃる。だからその夢というのも恋愛をもっとこう成就させるとか発展させるっていうことを一番に考えていらっしゃるじゃないかなと思います。もしね、あなたがもうすでにお相手の方との恋愛関係っていうものにもうこうなんでしょうね、こう進んでいる場合はですね、もっともっとこう愛に集中してね関係を深めていきたいっていうふうに思っていらっしゃるでしょうし、まだねその恋愛関係という以前の状態ですね、最初にもお伝えした例えば友達以上恋人未満のような関係であったとしてもね、ちゃんと準備を進めた後にあなたと恋愛関係をねこう始めていくためのこう準備をねこう今コツコツとやっていらっしゃって、いざねあなたとの恋愛関係が始まった時にはあなたとの恋に集中していきたいっていうふうにね、思っていらっしゃるというカードが出ております。だから関わりのある人というのはね、もちろんそのお仕事やお友達のことも含まれていると思うんですが、主にね、一番考えていらっしゃるのはあなたに対してね気持ちをこう向けていらっしゃるんじゃないかなというふうに思います。あなたとの夢、あなたとの理想をですね、実現していきたい、そういったね思いを抱いていらっしゃるのかなというカードが出ております。で、そこからですね、お相手の方どんなね未来を描いていらっしゃるのか、それは自分個人のね、未来であったり、あとは関わりのある人ね、周りの人との関係をどうしていきたいというふうに思っていらっしゃるのかっていうのも含めて、お相手の方が描く未来像を見ていきたいと思います。まずはね、こちらのカードから見ていきます。フィニッシュ、ファット、ユーブ、スターティッドっていうね、カードが出ていますけれども、これはですね、やりかけたこと、始めたことを、完結、終わらせましょうと、最後までやり通しましょうというカードになります。終わらせるというとね、ゼロにするみたいな意味になるかもしれないですが、いわば終わりというのは、ゴールに向かっていくということですね。最後まで完結する、やり通すという意味になります。なので、もし今あなたとの関係がちょっとこう停滞してしまったり、あとは何でしょうね、こう曖昧な関係、ですね、ちょっとこう中途半端な状態になっていたとしても、それをちゃんとねこう完結ね
はっきりさせるとか、もっと発展させて、ね、こう曖昧な関係じゃなくて正式な関係にとかね、うん、そういうふうにしていきたいっていうふうに思っていらっしゃるというカードになります。うん、で、ね、こう完結、そのやり通すためには、ね、まずは自分の行動が今それをね妨げているっていうふうに考えていらっしゃる、まあ、行動ができないっていうのがその原因だと考えていらっしゃるので、このカード力の女神っていうカードになっているんですが、このカードは能動的とか積極的っていうカードになっていて、自分から能動的に積極的に行動を起こして、本来ねこう実現したかった夢やね、理想というものをね達成していきたい、形にしていきたいというふうにねお考えでいらっしゃるということですね。まあ、未来において、うん、まあだからこの先にでね、まあこれから先において、うん、あなたとのその理想の関係ですねをしっかりとやっぱこう築いていきたいというふうにね思っていらっしゃる。でそのためにはいくつか準備が必要だから、今ねその準備を進めるための努力をしたり、実際に準備を進めていらっしゃるのかなと。で最終的には恋愛に集中していきたい、まああなたとのですね恋愛に集中していきたいっていうふうにね思っていらっしゃるのかなと思います。はい、で、次ですね、こちらのカードを見ていきます。うん、このカードはですねタイムマスターというカードになっています。うん、まあ、時間の、まあ、番人みたいなね、意味のカードになっているんですが、まあ、これはですね、どういったことなのかっていうと、まあ、メッセージとして持っているものをお伝えすると、そのね今に集中するっていうことを表すカードになっているんですね。うん、まあ、意味としてはね、うん、で、その今に集中するということなんですが、例えばその先々のことを考えて今何も行動ができないとか、過去のことをずっと引きずって、ね、現在行動できない、大事な場面で行動ができないっていうのは、ね、それはもう本当にチャンスを逃してしまう。だからそんなねこう過去のことや未来のことばっかり考えるんじゃなくて、今に集中してやるべきことをやっていこうということをまあ表すカードなんですね。でまさしくお相手の方も何かこう、まあ、これまでのことですね、その内側の状況でいうと過去に受けた何でしょうね、こうトラウマとか傷が原因で自信がなくなっていて行動が起こせないみたいなことがあったり、まあ、あとは未来のことですね、自分が動いた先に何かを失ってしまうんじゃないかっていうね、先々のことをいろいろね勝手にこう妄想で膨らましていって、それで行動ができないとかね、そんなことがまあちょっとあったんじゃないかなと。だからそんなねこう先のこととか未来のことばっかりをこう考えたり恐れたりして動けないというのはもう意味がないと、ね、そんなことをして考えるのはまあそもそも無駄なんじゃないかということで、今自分のやるべきことをやって、先ほどのねその中途半端に、終わってなんかこうなってしまっていたものとか、始めてはいいもののちょっとストップしてしまっていることをちゃんと完結させていきたいっていうふうに思っていらっしゃるというカードになります。うん、で、最後ねこちらのカードフォギブネスっていうねカードになっているんですが、うん、まあ、このカードはですね、まあその、まあ、許しという意味のカードではあるんですが、まあ、何かこうあなたを許すというよりかね、まあ、今回出たカードで言うならば、まあ、自分を許そうというふうに思っていらっしゃるんじゃないかなと思います。うん、まずはその自分を受け入れるということですね。うん、なかなかこう行動ができなかった自分をまずは許すところから始めようということですね。うん、で、まあ、そこから前向きにね少しずつ物事を捉えるようにして、実際に行動ができるようにしていけばいいじゃないかと。今まではちょっとできなかった事実、それはもう変わらないんだから、そこを責めても仕方がない。まあ先ほどね、過去にとらわれていては意味がないとね、現在動けなくなってしまうっていうのがあったので、しっかりとちょっと今までね、なかなかあなたに対して思うように動けなかった。気持ちを表現できなかった。アクションを起こせなかった。ね、もうその事実はもう変わらないんだから、そこをね、まずは許す。そこを責めたって仕方がない。うん、まずはそこを許して、これからちゃんとねあなたに対してアクションを起こせるようになっていけばいいじゃないかというふうにね、まあ、そういうふうなこう考えの切り替えですね、うん、
うまくこう考え方を変えられるようになっていかれるんじゃないかなということで、まあ、それによってもねしっかりと夢に向かって一歩一歩ねこう歩み出してくれるんじゃないかなと。で最終的にはこのフォーカスオンラブですね、愛に集中してくれるんじゃないかなと、あなたとの恋ですね、恋愛に集中してくれるんじゃないかなというふうに思います。はい、ということで、今回ですね、こちらのブルーレースアゲートもしくはね青の猫をお選びいただいた方お疲れ様でした。今回の動画がですね少しでもお役に立てれば幸いです。今回はね全体に向けたリーディングとなっておりましたが、もしね何かこう特定の方とのお悩みであったり、あとはねなかなか人には相談できないこととかもあると思います。そういった方に向けてですね現在個人鑑定を行っておりますので、もしね興味がある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、それでは今回ですね最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、最後にこちらですね、オレンジサファイアのカードもしくはね、赤の猫をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきたいと思います。では早速カードのオープンからしていきます。はい、今回はですねあの人の気持ちが向いている方向はということでね、お相手の方は今何にね気持ちを向けていらっしゃるのか、まあ、どんなことを考えているのかということですね。まあ、その気持ちをあなたに向けてくれているのか、それともね何か違うものに向けていらっしゃるのかっていうのも見ていきたいと思います。はい、今回出たカードはこちらになっております。カードとしてはお相手の方の状況を表すカード、そしてこちらがねお相手の方が今向けていらっしゃる気持ちを向けていらっしゃるものが何なのかということを表すカード、そしてお相手の方の描くこちら未来像を表していて、まあ、今後ねお相手の方自身はどういうふうになっていきたいと思っていらっしゃるのかであったり、周りの人との関わりをねどうしていきたいと思っていらっしゃるのかっていうことを、表すカードになっております。はい、ではですね、まず出たカードを見させていただいているんですが、そうですね、はい、まずですね、まあ、今回出た結果をね見させていただいたところといたしましては、お相手の方がね、今気持ちを向けていらっしゃるのが何なのかっていうと、そうですね、そのまあ、お相手の方がね今気持ちを向けていらっしゃるのは、まあ、何かこう誰かを愛するということ、いわばその愛を与えるっていうことに対して気持ちを向けていらっしゃるんじゃないかなと思います。誰かにこう、まあ、その愛をねちゃんとこううまく与えられるためにはどうすればいいのかっていうことを今一番に考えていらっしゃるんじゃないかなと思います。それが例えばあなたに愛を与えたいというふうに思っていらっしゃるのであれば、あなたとの愛のことをすごくね今考えていらっしゃるんじゃないかなというふうに思います。まあ、このあたりねそれぞれのカードを見ながら詳しくお伝えしていきたいと思いますが、まずですねお相手の方の状況を表すカードを見ていきます。今回出たカードこちらですね3枚になっておりますが、出たカードとしてはペンタクルのキング、これ逆位置ですね。でこちらはペンタクルの10、これは正位置、そして、ソードの7、これも正位置ですね。まあ、この3枚のカードが出ているわけなんですが、そうですね、本来は、まあ、お相手の方ね、自分とその相手、まあ、関わっている人、ね、それぞれが豊かになる状況を、まあ、目指していきたいというふうに思っていらっしゃる中で、今の状況としては誰かの幸せというよりかは自分の利益をちょっとこう優先している、自分のことを優先に考えているっていうような状態なんじゃないかなと思います。ですので例えばあなたとの関わりにおいても、最初はね2人にとっての幸せを目指そうとしてくれていた、でも最近になると自分の、まあ、例えば予定を優先するようになったり、自分が満足できるような関係を優先するようになって、まあ、あなたがちょっとどちらかというとねお相手の方に振り回されてしまっているっていう状況があるんじゃないかなと思います。お相手の方のちょっとこうエゴがね見られるようになったというか、あなたとしてもそれが感じられるような状況になっているんじゃないかな、そんなお相手の方の姿に、まあ、ここ最近はなってしまっているんじゃないかなっていうのがまず読み取れました。
まあ、それぞれのカードを見ながら詳しくお伝えしていくんですが、まずこのカードから、ペンタクルのキング、これ逆位置で出ているんですが、このカードはですね、まあ、本来、まあ、正位置の時にはまあ、成功するですね、成功をつかむという意味のカードになっているんですね。何かこう物事が思い通りに、ね、こう進んで成功にたどり着くというね、まあ、いわば収穫を迎えるんですね。自分の頑張ってきたことが結果となって帰ってきて成功をつかむ、まあ、これが本来の意味なんですが、これ逆位置になりますとね、まあ、望み通りの結果ではないっていう意味を表すカードでもあるんですが、このカードの逆位置の時のメッセージの一つに、欲に任せた、まあ、欲に任せて、まあ、暴走するとかね、うん、そういった意味を表すカードになっているんですね。なので今お相手の方は、例えばあなたとの関わりのとこの場合で言うと、あなたのために、あなたに対して思いやりを持って接しているというよりかは、自分の欲を満たしたいっていうことだけを考えている。だからその欲に任せて暴走している、あなたのことを、まあ、あまりこう考えないような行動や発言、あとは態度、接し方っていうのをしてしまっているんじゃないかなというのが、まずこちらのカードから読み取れました。うん、で本来はね、このペンタクルの10というカード、これ正位置で出ているんですが、このカードが表す意味というのが、完成するとか、まあ、あと安定するっていうことを表すカードになるんですが、その自分だけでなく周りの人にとってのその、なんでしょうね、この豊かな状態がこう、まあ、いわば完成するというかね、実現されていて、みんながその、ね、幸せや豊かさをこう感じられるような状態になっていくっていうことを表すカードなんですね。まあ、それによって周りも安定する、自分だけじゃなくて周りも安定するっていうことを表すカードなんですが、先ほどもお伝えした通り、そのね、今は周りも含めたね、みんなでの幸せを、みんなでこう幸せを共有していくというよりかは、自分だけがまあ幸せになれればいいみたいな、自分さえ良ければそれでいいみたいな考えが強くなってきてしまっているわけなんですね。もちろん周りの人も幸せになっていくっていうのが理想だとは分かってはいらっしゃるわけなんですね。まあ、ここを目指しつつも、今はその周りというよりかは自分のことしか考えられなくなっている。でこれもまあペンタクルのキングのこう逆位置と同じような意味なんですけれども、ソードの7、これはですね、まあ、自分の利益を優先する、まさに自分さえ良ければっていう部分ですね。自分のことだけを考えている、うん、他人の幸せや他人の、豊かさよりも先に自分が豊かになることを考えている、自分の欲が満たされることを考えているということを表すカード。だから似たようなメッセージが2つ出ているので、最初にねお伝えさせていただいた通り、今例えばあなたとの関係においても、お相手の方が、まあ、ちょっとね、まあ、あなたからすると、まあ、自分勝手というかね、自分の、うん、まあ、エゴで動いているんじゃないかなっていうふうにね感じられるような態度や行動、接し方などをされてきて、あなた自身がちょっとそれにね振り回されてしまっているんじゃないかなっていうふうに思います、うん、でただね、この周りとの、何でしょうね、幸せを共有するというか、みんなも一緒に豊かな状態になろうというふうな気持ちを忘れていらっしゃるわけではないんですね。それよりも、いわば何でしょうね、自分が幸せになるっていう気持ちが上回ってしまっていて、今はその自分本位な行動をしてしまっているっていうわけで、ただそのままではね、やっぱりいけないというふうに、まあ、感じてはいらっしゃるんだと思います。でなぜその自分の利益だけを優先するのか、優先しようと思っていらっしゃるのかっていうことの、まあ、原因がね、まあ、こちらのカードに出ているので、まあ、今度ねこちらに移ってみていくんですが、ここはまあ最初のね、まあ、今回のテーマでありますお相手の方の気持ちがまあ向いている方向、まあ、何に対して今一番ね気持ちを向けていらっしゃるのかっていうことを表すカードになります。で最初にお伝えしたのは、誰かを愛すること、愛を与えることに気持ちを向けているっていうことをお伝えしました、ね、現状は自分に対して、自分を愛することや自分に対して気持ちを向けることにしか、まあ、しかっていうわけではないと思うんですが、そこに重きを置いていらっしゃるところが、今度は他者意識ですね、他者への意識を向けていこうということを考えていらっしゃるわけなんですね、うん、なぜそういうふうになっているのかっていうのもねお伝えしていくんですが、まずこちらのカード、このドルフィンのスピリットが出ています。このドルフィン、まあ、いわばイルカですね、イルカのスピリットのカードの意味というのは、二面性
ていうものをね、二面性どちらもね、こう真実ですということを表すカードになります。うん。というのも、イルカという生き物そのものが、まあ、二つの側面があるわけなんですね。哺乳類という側面、そして、二つ目は海の生物という側面。で、どちらもイルカを表すときには真実ですよね。うん。正しいものにはなっていると思うんですが、で、今回で言うその二面性っていうのは何なのかっていうと、お相手の方としては、まあ、例えばあなたとの関係、まあ、あなたとの恋愛をね、こう、事例において出しますけれども、あなたと恋を進めていく中、あなたとの恋愛を進めていく中で、自分が幸せになるっていうことも、ね、その目的もあって、あなたとの恋愛をね、していらっしゃるわけですね。で、その一方で、あなたと二人で幸せになることも、お相手の方があなたと恋愛関係、あなたと関係を持つに至った理由の一つになります。これ分かりますかね？この二面性。あなたと関係を持つっていうことは、まず自分が幸せになりたい、幸せになるためにあなたとの関係を持ったということ。そして、あなたと幸せを共有したいからあなたと関係を持ったということ。この二つ、どちらもお相手の方にとっては真実なんですね。でも、今は前者、いわば自分が幸せになるためにあなたとの関係を持ったっていうことを、なんでしょうね、こう、先に考えがちなところがあって、ね、ちょっとあなたからすると振り回されているっていうことがあるのかなというふうに思うんですが、どちらも真実なので、今はちょっと自分のことばかりに重きを置いていらっしゃるのかと思うんですが、あくまでもあなたと幸せを共有する、しっかりと体験していくっていうことは、まあ、考えてはいらっしゃるわけなんですね。今ちょっとそれができていない事情があるんですけれども、うん、その事情については後ほど見ていきます。で、次ですね、まあ、ちょっとね、今回話が、まあ、分かりづらくなっている部分があるかもしれないですけれども、まあ、ちょっとね、それぞれのメッセージをお伝えしていきますが、まず、ね、ドルフィンというカード、次に出たのがこの、ね、この育むというカードですね、まあ、育てるという意味のカードでもあるんですが、このカードがですね、持っているのは、まあ、いわば自分を成長させていくっていうことなんですね。うん、まあ、これは先ほど言うと自分の利益を優先していくのかっていうこととはちょっと違うんですね。うん、まずはその何でしょうね、こう、まあ、自分をね、豊かにしていくことこそが他人をね豊かにしていくことにつながるっていう考えを持っていらっしゃるわけなんですね。うん、自分がすごくこう何でしょうね、心が貧しい状況だったら、他者に対してね、相手に対して思いやりとかね、うん、それこそ愛を与えるっていうことはできないんじゃないかということで、まずは自分が幸せになりたいっていうふうに考えていらっしゃるので、自分優先なですね、まあ、自分の幸せをこう先に考えていらっしゃるのかなと。で、次のですね、こちらのカード、クリーンエナジーフードっていうね、カードが出ているんですね。これは、まあ、綺麗で、まあ、なんでしょう、エネルギーを、まあ、もらえるような食べ物っていうことなんですがね、このカードから読み取れるのは、何かすごく体に気を使っていらっしゃるっていうのが伝わってくるんですね。なので、もしかすると今お相手の方ね、体調を崩されているとか、あとはですね、何かしらこう、なんでしょうね、こう、例えば怪我をされていてね、ちょっとこう体の調子が悪いとか、ね。だからこそ、まずは自分を回復させていきたいっていうふうに思っていらっしゃるわけなんですね。ちょっとだから本調子でなかったり、体調を崩しているせいで、まあ、いわば自分のねことをまずは最優先に考えなくてはいけないっていう意識から、まずは自分を育てていく、まあ、回復させていくっていうことですね。で、それがまあいわば発展していって、今は自分のことだけを考えていきたいっていう思いが強くなり、まあ、ちょっと自分本位な行動であったり態度とかね、接し方につながっていたんじゃないかなと思います。ですが、ここでしっかりとね、自分自身が回復されていく、まあ、本調子に戻っていけばね、また周りのこの幸せですね、それこそあなたとの今度は幸せっていうものを考えてくれるようになるんじゃないかなと思うんですが、いかんせん今自分自身がまだね、調子を取り戻していないっていうことが、自分本位な行動につながっていたんじゃないかなと思います。うん、だからまずはその、うん、回復っていうものにも意識を向けていらっしゃるのかなと。で、最後のこちらのカードを見ていくんですが、うん、Love makes the difference っていうカードになります。愛は、物事を変化させますというね、カードになっているんですが、
まあ、その誰かを愛するという気持ちが、まあ、いわば自分を変えていくっていうことなんですけれども、お相手の方はね、まあ、ちょっとその今自分が本調子ではないっていうことから、誰かを愛するっていうことがねできていないのかもしれないですね、思う通りに、うん、でもまずは自分を回復させて、今度は誰かをこうちゃんと愛していく、例えば愛するという気持ちを持つだけじゃなく、誰かをこう誰かに対してこう感謝の気持ちを持つということですね。それこそあなたに対してだと思います。あなたのことを愛するという気持ち、あなたに対して感謝の気持ちを持つようになりたいと、またそういうふうになっていきたいと、ね、以前はちゃんとね、そのあなたを愛する気持ち、あなたに対する感謝の気持ちがあったから、あなたとの幸せのことを考えられたんだけれども、今はちょっとこう体調や調子を崩してしまっているせいで自分のことしか考えられない。でもまた本来お相手の方がなりたい姿は、あなたとの幸せを考えられるような自分になりたいっていうふうに思っていらっしゃるので、一番こう気持ちを向けていらっしゃるのは誰かを愛すること。この誰かというのはあなたですね。あなたを愛するということ、あなたに愛を与えるということに気持ちを向けたいっていうふうに思っていらっしゃるんじゃないかなと思います。はい、まあ、それを踏まえてお相手の方がね、今後どうなっていきたいと思っていらっしゃるのかっていうのをですね、こちらのカードで見ていくんですが、まあこれもね、やっぱりその、もう一度あなたのことを愛するようにね、あなたに対して感謝の気持ちを持てるように、そしてあなたとの幸せを考えられるようになっていきたいというふうに、考えてはいらっしゃるのかなと思います。うん。まずこちらのカードなんですが、チェンジですね。まあこれはまずは自分を変えていくという。今は自分のことで精一杯、自分のことしか考えられない自分を、まあ、変えていくということですね。あなたのことをしっかりと考えられるような自分に変わっていきたい、チェンジしていきたい、変化していきたいっていうふうにね、お考えでいらっしゃるというカードになります。もう一つのこのラファエルですね、大天使ラファエルというカードも出ていますが、まあ、このカードはですね、まあ、これは愛とかね、思いやりっていうことを表すカードになっているんですが、あなたに対してもう一度愛やね、思いやりを向けられるようになりたいということですね。今はそれが思うように向けられていないからこそ、先々においてはですね、もう一度ちゃんとあなたのことを純粋にこう愛する、ことができるようになりたい、あなたに対して思いやりの気持ちをちゃんと向けてね、優しさもですね、こう与えていきたいと、うん、いうふうにね思っていらっしゃる。だからまあ、心のどこかでね、自分を優先しているっていうことに関しての罪悪感は、まあ、感じてはいらっしゃるわけですね。うん、でも今どうしてもそうしてしまう、自分の調子が あまり良くないから、自分に余裕がないから、どうしてもね、悪いとは分かっているけども自分を優先してしまうっていうことをね感じていらっしゃるんですが、ちゃんとね、そこがこう抜け出したり、まあ、回復できたら、もう一度あなたに愛や思いやりを向けていこうというふうにね思っていらっしゃるというカードになります。で、次のですね、こちらのカードを見ていくんですが、スタンドスティルというカードになります。これはまあ静止するというね、まあこう立ち止まるということですね、うん、意味のカードになっているんですが、うん、この立ち止まるっていうことに関しても意味のある、まあこの立ち止まりというかね、静止するっていうことを表すカードになるんですが、今ね、まあ言えば調子があまり整っていないというふうにねお伝えしましたが、その状況の中で無理にねこう動こうとしてもね、まあパフォーマンスを発揮できない、それこそ今回お相手の方が目指したいのは、あなたに対してもう一度愛を向けるということ、愛を与えていくっていうことを目指していきたいわけなんですが、ね、その今はそれができるような余裕がなかったり調子が戻っていないというのがあるので、まずは立ち止まって自分をリラックスさせていったり、こう回復させていくっていうことですね。まあ、皆さんもその体調がねこう悪い時、例えば風邪をひいた時とか、すごい高熱が出た時っていうのはね、自分自身のことで精一杯でね、誰かに対してこう優しくするとかっていうのは、なかなかねそういった気持ちは持っていても、実際にその行動に起こすのは難しいように、お相手の方もまずはね、そのあなたに対して気持ちが向けられるような状態を作るために、一旦静止しようと、ね、立ち止まって回復しよう、リラックスして気持ちを整えていこうというふうにね考えていらっしゃるというカードになります。でそうなれば、うん、このカードですね、フロー、これ流れというカードになるんですが、あなたとの関係もまた良い方向にこう流れていけるというふうにね、
今はちょっとこう流れが止まってしまっているのかもしれないですが、ね、お相手の方がしっかりと体調、まあ、調子をね整えていけば、またね2人の関係は動き出して良い方向に進んでいくというふうにね考えていらっしゃるというカードになるので、うん、まあ、あくまでもね、自分の利益だけを考えているっていうことは、あなたから離れようというふうに思っていらっしゃるわけではなくて、まあ自分のことしか今考えられないような状況だから、ちょっとね自分本位な行動とかを取ってしまっていらっしゃるだけなのかなと、うん、いうふうに思います。だからお相手の方が本来の自分を取り戻せばね、またあなたのことを思いやってくれたりね、ちゃんと思ってくれるっていうね、まあ、そういった変化が訪れるんじゃないかなとは思いますので、うん、まあ、ちょっとねお相手の方が、まあ、こう、まあ、癒されていくというかね、うん、本来の自分になるまではですね、まあ、あなた自身もちょっとこう支えてあげられるようなね、まあ、接し方っていうのはもちろん、まあ、できない場合もあるかもしれないですけどもね、まあ、そういった形で、向き合っていくっていうのがね、一番こう良い状態に向かっていくまでのスピードがね速くなるんじゃないかなとは思います。はい、ということで、こちらですね、オレンジサファイア、もしくはね赤の猫をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画がですね少しでもお役に立てれば幸いです。まあ、今回は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、もしね何かこう特定の方とのお悩みであったりね、まあ、あとはなかなか人には相談できないこととかもあると思います。そういった方に向けてね、現在個人鑑定を行っておりますので、もしね興味がある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、それでは今回ですね最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。